ということで、はい、皆さんどうもこんにちは、まるです。今回なんですけども、今回ね、待ちに待ったバイオハザードコラボということで、まあ、僕ね、最近その、バイオハザードを、ちょっとまあ、やらさせてもらってたんですよ、ゲーム。やらさせてもらってたんですけど、なんだ？まあ、いいや。なんかね、まるさんもしかしてバイオハザードコラボ知ってて、コラボ、なんて言うんだろうね、最近バイオハザードしてたんですかってね、まあ、そうやって聞かれるんだったらね、おー、知ってた。多分。知ってた、多分。本当は全然知らなかったんだけど。第5巻が感じてたんだよね。もしかしたらバイオコラボ来るかもしれないから、バイオハザードやれって。っていう、なんかね、まあ、なんかすごいなんか偶然が偶然に時を重ねてっていう。ちょっと待って、音なくね？音ないっすよね。ちょっと一回やり直していいっすか？音ないよね。あー、ちょっと音ないんで、一旦配信やり直しますわ。皆さんまた来てください。すいません。ガチかー。違うんよ。何がマジかーって言ったかっていうと、すいません。僕の顔面が出なくなりました。いらないか。まあ、いらないか、俺の顔面。まあ、申し訳ねえ。なんか再起動入れたらこれ毎回ね、なんかね、バグってね、実写のを出せなくなっちゃうんですよね。すいませんね、なんか。せっかくね、ほんと今日おめかししてっていう感じだったんですけど、ちょっと申し訳ねえ。顔面消えたわ。じゃあ早速、まあちょっとガチャ見ていきましょうか。本邦初公開です。さあ来ました。誰かわかりません。俺、最近やったの78だからさ、これめっちゃ前のボスとかじゃないのこれ。めっちゃ強そうなんだけど、でもめちゃめちゃ弱点わかりやす。絶対この胸の部分じゃん。絶対ここの胸の部分守りながら戦うタイプのやつじゃん、こいつ。あー、セダン、そういう感じか。ちょっとバイオもね、あんまね、やってないんでね。まあ今、だいたい10時にいつも、まあバイオ7、最近はバイオ7ですね。バイオ7のシリーズ始めたのと、まあなんか違うゲームをね、今日、だいたい夜22時、10時からやってるんでね、皆さんもし暇だったら来てくれると嬉しいです。っていうのと、車が3台あって、まあこれセダンっぽいですね。まあまあまあ、バイオって感じはする、確かに。あー、まあこれとかね。あ、ここの前のガトリングとか撃てたら超激アツなんだけどね。撃てないのかな、これ。これ撃てたらめちゃめちゃ強そうな気がするんだけど。で、武器が、肝心な武器が、あ、まあ、CS ね。うん、なんか、まあ、とりあえず、わかんねえ。うん。で、これ、白式か。なる M16、あー、まあ、M16 はあり。あー、危ねえ、びっくりした、俺なんか。CS と白式だけだったら俺どうしようって今思ったけど、ちゃんとあったわ。ちゃんとそれっぽい武器あったわ。まあまあ、でもまあなんか、めちゃくちゃかっけえって感じでは、個人的には。俺の心には刺さらなかったね。なんだろうね、金髪になってオーラがめっちゃ出てる強そうなやつとかみたいな感じの闇バージョンとかだったらもっとかっこいい気がするんだけど。まあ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 。で、まあ仲間が、デュックか。超キモいな。仲間、ネメシス。あー、ボスのちっちゃい版かな。かわいいじゃん。まあ、普通に。で、ネメシ、お、かっこいいね。この人。あ、でもかっこいいじゃん。クオリティ高いな。これ普通にクオリティ高いと思う。あ、バイオ系はさ、相性がいいな。アニメとかだと、やっぱり結構きついところがあるけど。バイオ系だと相性いい気がする。さて、まあ、早速引いていきますか。なんか、無料でなんか弾けるやつちょっとみんな教えてもらっていい？無料でなんかまず弾けるらしい。あ、なるほどね。アンブレラ社。まあ、とりあえずね。まあ、弾いていきましょう。まあ、サクサクサクって、ちょっとな、長ったらしいの嫌なんでね。もうどんどん弾いていきましょう。まあ、レオン・S・ケネディ。まあ、誰かはわかりませんが、まあ、多分バイオの人と、え、なんか溜まってる。メダルがなんか右上に溜まってる。これが溜まったらまた交換できるとかそういうシステムなんかな。交換、いやでも全然関係ねえわ。全然関係なかった。
まあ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 ぽいね、ぽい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 、全然許せる、全然許せる。まあなんかバイオコラボなんでね、まあまったりゆったり、まあそんなね確率は、まあ、今回は別に低くないかな、見てる感じで 0.4% もあるし、車も 0.15 とかもあるんで全然低くはないんでね、まあ、多分非常にまだ出やすいガチャにはなってるはず、出やすいガチャにはなってるはずなんやけど、まあ、なんでか知らんけど、まだ一回も出てないよねって。やばい。爆死の未来が見えてきた。いやでもさ、前回悪かったから、まあまあ。あ、でもこれレオンと、いやでも俺男系いらないんだよな。女の子欲しかったな、個人的には。男のキャラコン難しくて男キャラ使わないんだよね。男グネングネンするんだよね。女の子の方がなんか俺使ってて好きなんだよな。だから個人的には女の子の衣装を大きくしてほしい。やばいマジで。いや前回悪かったからさすがにバイオはさ、さすがにバイオはな、お前もそう思うだろ霧神ね。答えてくれたわ完全に。あ、これ持ってなかったんだ俺。むしろびっくりだわ。いやでもどうなんだろう、俺が引けてないだけ説ある、マジで。え、マジででも全然出ない。いやそんなことないよな。いや待って、そんなことないよな。いや、あ待って、150回引くと確実に金ゲットだと、俺もゲットしちゃってるもん。いやマジで言ってる。ちょっと待って、やばいな。ちょっと待て、いやちょっと待って、おかしい、何かがおかしい、この流れ。ちょっと待って、で俺が引けてないだけ。待って、他の実況者これ引けてんのかな。マジ俺5万使って俺マジで何も出なかったことなんてないぞさすがに。え、マジで武器スキン1個とかさすがに出てる気がする。嘘でしょ、マジで言ってる。やばい。お前ら飯うまとか言って今俺の動画見て飯食うのやめろ。ざまあ見やがれって。5万円も入れても何も服装しか出ねえの、ざまあ見ろってお前やめろ本当に。おお、もうおかしいだろこれ。マジで出ねえんだけど。ちょ、本当に出ねえ。おかしい。マジでやばい。狂ってる。ちょっと俺のところだけ確率狂ってるわ。え、マジでおかしい。え、絶対おかしいって。え、おかしい。マジで、待って、おかしい。このガチャやばい、マジで。じゃ、ボーンさんやばいって、じゃあ、ボーンさんはどれだけ引いたんじゃ教えてやん。え、だから、どうせ、あれだろ、武器1個とかそんなもんだろ、2万円とかで。おい、おかしいだろ。なんでそこまで、わかりやすい差別をするんだ、運営。なんで、ボーンさんは1万円分で、4回ぐらいなんか出てるって聞いたぞ、今。4個ぐらい。なんで ?16 を2個と、博識を1つと、車とスキンと服。1万円で殺さわいって絶対何なんだ、マジで。いや、出たー。やっぱ運営にやっぱ、ごまスリスリし始めるとやっと出るみたいなところあるね。いや、これ最後の最後で神引き説あるぞ。これ一気に流れてくるな、これ。また金出るんちゃうこれ。いいっすかこれまた金出るんちゃうんすかここで。やっぱゴミですね。そっか。箱で引いてんのか。もしかしたら箱の方が排出率高いってことね。はいはい。なるほどね。こっちのガチャじゃ多分引いても多分出ないってことは明白で。多分ね、わかったわ。これ箱で出るやつだ、これ、今回。で、ボーンさんも宝箱でめっちゃ出たっつってたから、多分ボーンさん出てんやったら、俺も多分箱でこれ多分出るってことですね。まあ、33個9個これ覚えといてくださいね。え、多分箱っすね、今回。間違いなく。絶対箱っす。今の流れで、絶対この箱が当たるって流れ来てるんで、ちょっと箱行かせていただきたいと思います。まあ、とりあえず、まあ、もう全部行きますか。多分箱が多分一番、あ、ほらそういうことなんですよ。嘘やん、これ。絶対。もう二度と引かんわ。ガチャ。
何？箱出ます言うてネメシス出てきて、なんなら一番いらないウルトラ金のあたりだよ。いらねえよこいつ、お前引きずり回したろうか、お前広場でマジで引きずり回したろうか、お前もうさあ嘘だろマジで多分これについてはマジで引けてなさすぎるから、ちょっと俺リベンジさせてもらいたいかもしれない。どうせガチャ引くんで多分リベンジします。また楽しみにしててください。それでは皆さんお疲れ様にだ。